はい、皆さんこんばんは。スカイゲーミングの M です。今日はキングダムハーツ3リマインド、こちらの方をお送りしたいと思いますので、よろしくお願いします。ちょっとですね、長く切りどころがわからずね、ちょっと長いんですけども、お付き合いいただけたらよろしくお願いいたします。では早速行きましょう。鍵が導く心のままに。例えば、黒ヤギが自ら隠した手紙を白ヤギに探させるとするなら、そこにはどういう意図があると思う？急に現れてなぞなぞか？答えはいくつか考えられる。隠した場所を忘れた。騙してからかっている。本当になくしてしまっている。シンプルに考えてもいくつか思いつく。つまり考えても無駄だ。じゃあおとなしく命令に従ってればいいって話？そう、これまではそうしてきた。任務の意味は考えず遂行するのみ。しかし私はついつい相手の考えを読んでしまう。職業病か？そんな中身もわからない箱がなぜ我ら機関にとって重要な駅となるのか。これは本当にゼアノートやゼムナスの命令なのか。まあ、一応な。ゼアノートが必要としているのは7つの光と13の闇の衝突。中身が不明な箱に興味を持つ可能性は極めて低い。だとすれば、箱に興味があるのはゼムナスか、捜索を言い渡したシグバール、お前だ。じゃあゼムナスの旦那だろう。確認したがゼムナスではなかった。おいおい、聞いたのかよ。目的は何なんだ？中身は本当に知らないんだ。でも古の時代からキーブレード使いに守られてきた箱、興味ないか？きっとキーブレード使いにとって重要な秘密が隠されてるって話。どこでその情報を得た？どこだったかな。俺の任務は情報収集。いろんな世界を飛び回ってるからな。どこかの世界の言い伝えだったか。なぜこのタイミングで箱を探せと言い出したのか。おそらく他にも箱を探している者が現れ、自分と箱の関わりを知られる前に自らも箱の捜索者として第三者になろうとした。シグバール、お前は何者だ？まあいい。お前が何者だろうが私には関係ない。このまま道化を演じるさ。お前こそ何者だ、ルクソード？やっと終わったね。まだだよ。
カイリのことは一度イエンシッド様のところに戻ってみんなで考えよう。うん、俺はこのまま行くよ。ソラ、俺の旅はカイリを探す旅から始まった。やっと取り戻したと思ったらまた離れ離れ。今回こそ一緒に帰れるはずだったのに、この場にカイリはいなかった。もう一人にさせたくない。僕たちもいるよ。一緒に。ありがとう、ドナルド、グーフィー。でもこれは一人じゃないといけないんだ。ソラ、君の目覚めの力は心を追って飛び回る力じゃない。カイリを助けることができたとしても君が元の世界に帰れなくなるかもしれない。大丈夫、俺なら何があっても必ず帰ってくる。でも、行かせてあげよう、ミッキー。リク、心が命じたことは誰も止められない。空を信じよう。うん、でも本当に気をつけて。ありがとう。どう？ああ、闇を払う衣、便利だ。でしょ？で、どうだった？世界は。悪い意味で。自分の存在意義を感じた。どういうこと？各世界の人々は何事もないように平和に過ごしてる。多くが正しい隣人を演じているが、それは表層的なもの。誰もがその心の奥底に悪意を秘めている。いびつな光ばかりが目につく。世界を巡り見聞を広げる修行の旅が随分な旅になってるみたいだな。よほど深い闇でも見すぎたか。力なき者、力を欲しても得られぬ者は力あるものを狡猾に貶めることで力を得たかのように錯覚する。そうやって人間は闇に染まっていく。自らの都合の良いものだけを信じ、自らを肯定する理由を後付けする。それを繰り返し、負の連鎖になっていく。弱い人間はそうやって自己肯定していないと自信を保てない。多めに見てやってもいいだろ。いや、そんな歪な光なら闇に覆うべきだ。いくら力を得たかのように錯覚しても所詮は勘違い。実体は強者の皮をかぶった弱者。俺はむしろ彼らを肯定している。キーブレード使いが闇を肯定するのか。過激な思考だね。じゃあそのまま闇に覆われていくの放置しとけばいい。無秩序に放置すれば悪意が世界に蔓延する。
誰かが制御すべきだ。矛盾してないか？闇を肯定するなら傍観者でいればいいだろう。心を理解するのは難しい。他人の感情ならなおさらだ。自分が理解できないことを矛盾だと結論付けるのは簡単さ。厳しいね。悪い意味での存在意義ってことか。俺に何ができるかわからないけど、放置はできない。闇に覆われた先が大事だからな。いびつな光の決断に左右されるのは確かに不幸なことだ。君は？力を持つ強者は闇に覆われていく先の世界をどうしたいんだ？強者か。さあ、もうすぐこの修行の旅も終わり、マスター承認試験がある。そこではっきりするんじゃないかな。落ちれば弱者ってこと？それは違うな。試験の結果は関係ない。存在意義を感じたんだろ？それが君のなすべきことなんじゃないの？不思議なことに、なぜか自分がこれから先進むべき道、なすべきことは感じてるんだ。そう、この衣もなぜか懐かしいというか、着るべくしてきたというか。いや、多分君それ着なくなるよ。どういうこと？必要性を感じなくなるってことさ。どうして？君が本当の教師なら闇に支配はされない。そんなもので身を守る必要はない。むしろ闇を支配する側になるからさ。俺なんて怖くて怖くて、とてもじゃないけど脱げないけどね。あんた何者なんだ？占い師か何かか？例えば俺が占い師だと言っても、本当は画家かもしれないし、学者かもしれない。俺の目的が世界平和だと言っても、本当は世界の滅亡かもしれない。自らの目で見た事実だけを真実とすればいい。で、名前は？焼き喧嘩。まあいいや、もうもったいぶる意味もないし。俺の名は ロストマスターの一人だ。ロストマスター。鍵が導く心のままに。どうしたんだじいさん、思い出し笑いか？少年時代と青年時代の狭間、ある人物との出会いが私をここまでたどり着かせた。彼が何者だったのか未だに定かではないが、今なら真実がわかる。ふん、回顧的になってる場合じゃないだろう。空を奪われ、13個目の器を失ったまま揃った12人も、今ここに集まってるのはこの3人。本当に他の奴らは各々の時間に戻っちまったのか？
マールーシャ、ラクシーヌの二人はこの時間に現存し、すでにニューセブンハートの調査中だ。ルクソードも同じくこの時間に現存するが、前回の集結の際、お前から何か指示されて動いているようだ。何を指示した？ああ、そうなのか。まあ、ルクソードへの指示は今後の我らに有益なものだが、今すぐ関わる問題じゃないって話。続けろ。相変わらず秘密主義だな。まあいい。アンセム、ゼムナス、バニタス、リクレプリカ、若きゼアノートの5人の心は一旦は元の時間に戻りはしたが再集結した。すでに各々が光の守護者を追っている。まず人間として復活し、再びノーバディとなったのが俺とお前、ルクソード、マールーシャ、ラクシーヌの5人。過去の時間からレプリカに心を移したのがアンセム、ゼムナス、バニタス、リクレプリカ、若いじいさんの5人。そこになんだか知らないけどじいさん加えて11人。あと2人ってことか。今回の集結は起点となる我に紐づくものだ。元の肉体のままではなく、各時間で別の体に分けた我が心が消滅したことで元のこの姿が形成し直された。完全なる消滅をもたらすには、心と体が元の姿の状態でなくてはならない。自ら心を何度も分けていた理由はそこにもある。アンセムとゼムナスの元となった我が若き器、テラの姿も復活したが、我が心はこの元の体に、テラの心は闇に、よって心が不在の空の器となり、そこにはテラと融合した時間の我が心を宿した。それで12人。あと1人、空の代わりは？ビクセンが作っていたレプリカは20体。初期の12体は人の姿を形成できない区物、そしてプロトタイプとしてリクレプリカが作られ、次にナンバーアイが作られた。あと6体の素体にはアンセム、ゼムナス、バニタス、リクレプリカ、若きゼアノートを移し、そして残りが1体。ビクセンとデミックスも加えるつもりだが、あくまで補欠。残ったレプリカの素体一つに空に関わる心を移す計画だが。空に関わる？何か当てがあるのか？リクレプリカの後に作られたはずのナンバーアイ、記憶にはないがビクセンの記録が残っていた。それが空の記憶に大きく関わる存在らしく、器としてはより有効に使えるはずだ。ナンバーアイ、虚数か。皮肉なもんだ。若きゼアノートが人形に心を宿す実験に向かった。俺はビクセンを迎えに行き、13人を揃える運びになる。さすがだな。俺が余計な心配をする必要はなかったって話。じゃあ俺も進めるか。では計画通りに。鍵が導く心のままに。
ここは。チリシ。来るの早くない？どうしたの？実は。いくら目覚めの力でも命を戻すことはできないよ。カイリの心はまだ消えてない。命は消えてないってことだろ。でも聞いた限り状況はこの間より深刻だよ。前は6人の心も戻せたんだ。今回だって。それも本来の使い方じゃないんだよ。目覚めの力は眠った心を目覚めさせて戻す力であって、心と体の消滅から取り戻す力じゃないんだ。君はそれを6人に使って、その結果その時間自体もなかったことに書き換えてしまった。禁忌を犯してしまってる。禁忌？やっちゃいけないこと。禁忌を犯せばそれ以上の代償を払うことになるんだよ。あいつにも言われた。代償って何なんだ？力を失ってもう目覚めの力は使えなくなる。なんだ、そんなことなら。それだけじゃない。君自身がこの世界から消えてしまう。力が失われるから元の世界には戻れなくなる。でもやるよ。後のことはわからないけどさ、俺が今できることはそれしかないから。カイリを取り戻すためにできることをやる。俺の旅はそこから始まったんだ。止めても無駄だよね。心が命じたことだから。じゃあ本当にこれが最後になるから、僕の言うことを忘れないで。うん。君はまた過去に戻る。でもこれは前のような書き換えはできない。どんな理不尽な出来事も受け入れて進むしかない。開始から23分。素晴らしいですね。びっくりしました。いつ始まるのかなとね。まあ一度クリアしたデータでねやらせていただいてるんで、ちょっとですね問題点があってね、アルテマウェポン持っちゃってるんでね、どうなんだろう、使っていいのかな、隠れ武器みたいなねやつ。まあ一応ね増えたスキルは取っていって、少しおそらくね操作全然覚えてないと思うのでね、頑張ってやってもらうしかないですね。でこちらのね話で、今までのねクリア後のカイリーさんでしたっけ、いなくなったのをね助けに行くというお話になってますので、ファンの方ならね結構楽しみにしてたんじゃないですかね。そんな感じでいいですか。武器は全部いけてます。何でもいいですよ。もうねアルテマウェポンってちょっとねぶっ壊れ性能なんで使っていいのかな。まあいきますかね。 OK ですか。他のもなんかありますね、ミニゲームとかもね、前のやつがね。そりゃそうか、ダウンロードだから追加ですもんね。じゃあいきますんで、ゆっくりご覧ください。みんな大丈夫かい？
今の君の心はもうその時間に存在していた。君の心が過去に戻ったこと自体、もともと起きていたことなんだ。戻る場所は君が運命を書き換えたタイミングから新たに書き換えてしまったことでできた時間の得意点。本来の目覚めの力から大きく外れることがないように、君はそこで守護者の心を経由して帰りの心へとたどり着く。守護者たちがそれぞれ抱えていた気持ち、悲しみ、不安、恐怖、優しさ、彼らがその時何を思い何を見ていたのか、君がそれを払い彼らの心をたどることでより深い心に触れていく。たどり着いた先で何が待ち受けていて何ができるのかはわからないけど、心のつながりをたどる中でこれまで見えていなかった真実を知り、君の大きな力になるはずだ。ただ過去の時間の流れの中で君がここへ旅立った時がタイムリミットだから、それまでにカーリの心を取り戻さないといけないよ。助言できることはこれで全部。あとは君の心のままに進んで。鍵が導く心のままに。これはベンの心。誰なんだ？闇？バニタス？久しぶりのね、キングダムハーツ。どうですか操作は。何も覚えてない。いいですね。なんか空飛べましたね、確かね。あとガードあったかな。全然覚えてない。これはまずいかな。これね、今持ってるのアルティマウェポンね。これゲージが溜まるとスタイルチェンジじゃないですけど、なんかね、洋服変わって強くなると。そこがね、もう、うわ、減り方、やっぱりあれかな。はい、じゃあやっちゃいます。その前にね、宝の持ち腐れ、全然使いこなせてない。お、いけるかな。何ですかこの減り方っていう。まあいいっすか、先見たいんじゃない。ちょっとズルですけど、やっちゃいましょう。これでの攻撃も痛いですもんね、これね。
まだレベルは60いくつなんでね、そんなに高くはないと思うんですけどね。でも動きは初心者、あんなにねやってたのに覚えてないもんですね、人間でね。この武器でもかっこいいですよね。それで本ストーリーじゃない、あのメインストーリーの方はディズニーのキャラクターたちとね一緒に戦っていくと、そういうシナリオになってますよね、確かね。はい、ご苦労様でした。お前ここはアクアの心、ベンの心の静けさとは違う。ここはそう恐怖。なんだよこれ。しっかりしろソラ。三人の姿は消えていない。心もまだ離れていない。守るんだ、みんなを。ああ、三人で戦いましょう。ミッキー、カイリー、グーフィー、三人を頼みます。無理はしないで一度撤退しよう。そうはいかないようだ。
これがアクアの中に残る恐怖と絶望。俺の中にも入り込んでくる。2回目、よし行きますか。アクアさん久しぶり見ましたね。これね、知らない方はね、キングダムハーツの、まあ、歴代の主人公たちがね出てきてると。正直言ってね、僕もいきなりねスターウォーズの最後を見せられた感じなんで、やってましたけど全部はやってないんでね。スカイ君の方は全部、ほぼ全部やってると。なのでストーリー分かってるからもうね、ワクワクですよね。胸熱でなんですけどね、ちょっとね温度の差が正直ね、このアクアさん、この今戦ってる敵のアクアさんとテラさんと、誰でしたっけ、ベントスじゃなくて、なんかみんな顔が似ててね、ちょっとわかんないですけど、3人がね、ちょっと前のね作品の主人公でしたよね。そのぐらいしかわかんないです。ソラ君とリク君とカイリ君はカイリさんか、一作目からね続けて出てる感じのやつですよね。シップ出してなんか、あとメリーゴーランドみたいのと、コーヒーカップとジェットコースターと、あとなんかありましたね、とね、シューティングで打つやつ。僕もこのゲームはね少し引っ掛けやったんですけどね、途中でやんなくなっちゃいましたけど。だから過去のね時系列的にね行ったり来たりしてるんで、ちょっと分かりづらいかなとね思います。アクア、やっと会えた。テラ、本当にテラなの？なんだよアクア、あなたの中にテラはいない。テラの体を返しなさい。ここは得意点を通過したのか。ソラ？ナミネ？どうしてこんなところに。あなたまで姿を失ってしまったの？いや、いろいろあってさ。それよりナミネはカイリの心と一緒じゃないのか？13人目。お前たちはここで敗北する。何よ、13の闇にたどり着くこともなく、この場で心は肉体を離れ我が身を散らす。
だが安心しろ。キーブレードはここで完成する。うん、まだ戻れてないの。今テラの心に呼びかけてここに彼を連れてきた。テラを？ううん、テラの心は深い闇の中にいて来られない。でもテラの強い思念を代わりに連れてくることができた。彼はテラの悲しみ、怒り、無念。テラの思念。お前たちに負けることはない。お前は何なんだ。ゼアノート。なぜ動ける。この時待っていた。違う。マスターゼアノートをその身に宿すお前もアクアやベンの脅威となる。フン、友のために自らの身を滅ぼすか。お前を消滅させるためなら手段は問わない。ナミネ、テラに呼びかけられないか。今はテラの怒りが強すぎて呼びかけに応えてくれない。どちらがダメージを受けてもテラが危険だ。とりあえずナミネはここから離れてあの海と空だけの世界で待ってて。空は？つながりをたどる。違う時間の自分が同じ時間に現れる。自分だけが使える力だと思ってるのか。貴様。
お前も禁断の手段を使ったということは、その身を捨てる覚悟ができたということだな。よし、山田、3回目いきますか。これテラさんね、さっきのアクアさんの、アクアさんとテラさんと、あともう一人後で出てくると思いますけど、そのうちの一人ですね。そのうちの一人、説明が雑。もうちょっとね勉強してくれよかったですね。まさかね昨日出てると思わなかったんでね。3回戦目、いまだに動きがぎこちない。これアルテマウェポンなかったら勝てなかったかもしれないですね。勝てそうですよね今はね。蹴り方見てるとちょっと武器変えてみて。これはパイレーツオブカリビアのね武器ですよね。これも強いんですか。これも減りますね。じゃあアルティマウェポンのせいじゃないのかな。これも強い武器なんだ。でもそんな変わんないですよね。まあちょっとあれやってください、必殺技。これロックオンラスト。お疲れ様でした。闇に飲まれろ！お、ちょこっとしたマップみたいのあるんですね。じゃあ今日はこの辺でね、長くなっちゃったんでセーブしていただいて、この右下のがプレイ時間52時間多いのかな、少ないのかな。わかんないですけど、じゃあここでね今日は終わりにしていただいて、また次回お送りしますのでよろしくお願いします。どうですか、久しぶりのキングダムハーツは。いい好きですもんね。よかったっす。じゃあまた次回お送りしますのでよろしくお願いします。またよかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。スカイゲーミングの M とスカイがお送りしました。バイバイ。